ワクワク三浦。皆さんこんにちは。ウェブドキュメンタリー未来への架け橋、ナビゲーターの久保田仁です。今回ご紹介するのはエアショーパイロットの室谷義秀です。幼き頃に憧れたのはアニメ機動戦士ガンダムの主人公アムロレイ。空を自由に飛びたい、室谷少年はそう本気で考えていました。やがて彼は日本はおろかアジアでも全く馴染みのないエアロバティックスという曲芸飛行の道を志します。そして2009年、室谷は世界的な大舞台に立つことになります。空の F1 レッドブルエアレースワールドチャンピオンシップにアジア人初の選手として参戦したのです。以来室谷はこの大会に出場できる世界でたった15人の中の一人として戦い続けてきました。今回は人生のすべてを大空に捧げる、そんな男の物語です。最大時速約400キロ、最大 G がプラスマイナス 10G。 エアショーパイロット、小型の航空機、そのエアロバティックス専用の飛行機を使って各地で航空ショーをしています。もう22年飛んでます。室谷義秀。日本では今そのプロとしてやってるのは私一人だと思いますし、まあ、世界でもこれだけを専業でやってる人は数十人だと思います。こう自分で飛んでて完全にその飛行機より先にコントロールしてる感じでビシッと飛べてるような時っていうのは楽しいですよね、はい、完全にこう3次元の空をね、まあ、自由自在に飛べるっていうのはなかなか言葉には表しがたいものがあります。あ、こういうことなのか空を飛ぶっていうのはっていうのをこう本当に次元が違う。自分が欲しかったのはその自由にその3次元を飛び回るという世界だったので、本当にこう自由に飛び回るというか空を飛び回る。一番最初はまあガンダムみたいなアニメから憧れて、子供の頃から飛行機に乗りたいなという思いがありました。でその先だんだんやっぱりパイロットだろうということでパイロットを目指し、でパイロットを目指す過程の中でこういうエアロバティックスの大会に出会ってですね、技術的な頂点というのはそこにあるなと思って、でその技術の頂点を目指してこう現在に至っています。プロフェッショナルな世界でやろうとすると98%ぐらい大変なことがいっぱいあるわけですね。ですからそれをやるのかやらないのか、まあ大きかったのは多分29歳の時にもう自分で飛ぶ飛行機がなくなった状態があって、まあお金ももう一円もないという、こう人生非常にこう行き詰まった状態だったわけですね。まあ、やりたいのはやりたいんだけど何もないという状態で、まあ、やるという方に舵を切って3000万ぐらいいっぱい借金をして飛行機を買って、でそれからもうさらに苦しくはなったんですけど、そこからまあ自分でこう飛行機を準備して自分でこういわゆる本当にやり始めたんですね。
前向きじゃないとやってられないかもしれないですね。ブルーだなと思うことは多数ありましたけど、自分自身のブレないその思いがあって、大元の原動力っていうのはそこの思いだけだと思いますけどね。自分自身の心をね、毎日こう整理することだと思うんですよね。今を抱えている問題っていうか、その課題っていうのはほとんどまあ無理に近しいことだし、ただ無理と思ったらもうその瞬間に少なくとも超えることはできないので、まあやってれば超えられるかもしれない、でも少なくともチャンスは残るわけなので、まあそういう意味でこう、じゃあどうするかということをこう整理をして、自分自身やるのかやらないのか、まあ自分の人生はじゃあ何をしたいのか、いろんなことをこう整理をして、その軸をきちっと保っておくことがまあ一番の秘訣だと思いますね。今39です。訓練の初期の頃はこうパッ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 どんどん進んですごい楽しいんですけれども、やはり今上がれば上がるほど壁はどんどんきつくなっているので、ほぼほとんど直角に近い壁になっているので、目に見えた成果っていうのは、なかなかこう1日2日じゃ出てこないんですね。ですからそれが本当に越せるのか越せないのかみたいな、まあ超えるつもりでやってます。はい、はい、やっぱりその操縦技術で世界一になろう。エアロバティクスの世界選手権であり、レッドブルエアレースのようなレースである、そういう本当に世界一番トップの大会で、そのさらに一番上に技術を磨いていこうと、その夢の大きさは人それぞれだと思うんですけど、やっぱり夢がないと、でもなんかねこう支えがないとね、人間弱いんでこう強くはいられないと思うんで、そういう意味ではやっぱ何かあった方がね楽しく生きられると思いますよ。で最終的にはこう日本のチームとして世界選手権で、一番を取れるようにこう環境を作って、次の世代がもっと簡単にこう世界のトップにこうカッと入っていけるようなこう環境を作っていきたいなと思っています。吉出宗也ジャパン。エアショーパイロット室屋義秀、いかがでしたでしょうか。今彼は拠点を福島に置いて活動しています。世界で戦うための環境が国内で唯一整っている飛行場、それが福島市にあるからです。取材中、室屋はこんな言葉をつぶやきました。震災という辛くて悲しい出来事で世界的に有名になってしまった福島ですが、実はマイナス要因ばかりではないんですよ。全員が移住することはできない、現状を受け入れるしかない。だとしたらみんなでどうして行けばいいのか。誰もが一生懸命に考えているからこそ、福島は世界で一番人々の結束力が強い場所になったと思うんです。困難を乗り越え、他のどの地域より発展できたら、福島は世界的にも輝かしい地名になると信じています。夢を夢で終わらせなかった室屋の言葉だからこそ、なんだかとても説得力がありますね。室屋は今日もまた福島の空を飛んでいます。エアレースの世界最高峰で勝利し、福島という名前を世界に轟かせる、その日のために。未来への架け橋、お相手は久保田仁でした。この番組を見てくださった皆さんの夢がきっと叶いますように。
三浦くんは気づいた。ボイラーは水と仲良し。ブクブクワクワクポ。